こんにちは、夢挑戦です。今回は岸田新監督が誕生したオリックスについてお話をしていきますので、よろしくご視聴くださいね。2024年10月12日土曜日、読売新聞。オリックスの岸田守新監督43が11日大阪市内の球団施設で就任記者会見に臨み、情熱を持ってやっていく、ファンの皆さんに応援してもらえるチームにしたいと抱負を述べた。2006年にオリックスに入団し、球団一筋で19年までプレー、現役引退後の20年から今季まで投手コーチを務めた。恩がある球団、力になりたいと思ったと語った。21年からリーグ3連覇を果たしたチームは今季5位。監督の中島さんに任せればなんとかなるという空気がコーチ陣にもあった。チームが一丸となって戦うことが第一歩になると再建を誓った。読売新聞、視点。甘さ解消課題。中島前監督が球団の続投要請を誇示したため、フロントは前監督の路線継承という方針のもと新監督の人選を進めた。福田ゼネラルマネージャーはこれまでのシステムや流れを分かっている人が適任と思ったと説明する。今季リーグ5位の402得点だった打線の立て直しは急務だ。投手出身の岸田新監督はこれからやっていくと述べたが、具体的な方策はどうするのか。全力疾走を怠るなど中島監督が指摘した選手の甘さも解消すべき課題となる。2軍を含めてチームを率いた経験がない新監督が不安しかないと口にしたのは半ば本音だろう。チーム再建に向けて球団の全面的なバックアップは欠かせない。岸田守、1981年、昭和56年5月10日生まれ。大阪府出身、履正社高校、東北福祉大学、NTT 西日本を経て、2005年、大学社会人ドラフト3巡目で、オリックス入団、4年目の2009年に10勝を挙げ、主力投手に台頭、翌年から救援に回る、2019年引退。2020年からオリックスでコーチ。14年間433試合786回3分の244勝30敗63セーブ63ホールド89ホールドポイント730奪三振防御率 2.99。 岸田新監督は阪急時代の1980年梶本隆夫以来4人目となる。投手出身、故障も多く抱えながらチームの低迷期を平野義久らと支えた。19年の引退セレモニーではオリックスは強くなります、長い長いトンネルを抜けようとしていますとファンに約束。その言葉通り21年からの3連覇をコーチとして支え、来季からは指揮官としてファンとの約束を果たす。SNS の声。岸田監督には期待しかない。黄金期を作ってくれよ。強いオリックス復活期待してますよ。今季夏前コーチローテで見事にブルペンを立て直した手腕はあっぱれでした。とても期待しています。水元ヘッドがつくなら大丈夫だな。内部昇格で若い新人監督なんて慣れの払拭とは真逆だろ。打てない走れないチームになんで投手出身の監督なんだよ。全力疾走しない
紅林、宗、西川は放出して、戦力補強してほしい。3年以内に、結果出なかったら、即、中嶋監督に戻してください。頓宮、ラオウ杉本、宗を、復活させられる、打撃コーチ、呼んできて。3連覇で勘違いして、ヘラヘラして伸び悩んでる選手を、トレードに出すくらいの、劇薬投入しろ、弱い以前に、だらしがないチームなんて、誰も見たくないよ。田口とか、水元ヘッドなら、わかるんだけど、なんで投手コーチの岸田が、指名されたのか、未だにわからない。中嶋監督、お得意の、日替わり打線は、さすがに真似は難しいでしょうから、ある程度、固定かな。まずは守備、今季は、タイムリーエラーが多すぎた。選手の気持ちの入れ替えから始めないと、ファンも離れていく。皆さんが、岸田新監督に、新生、オリックスに求めるものは、何でしょうか？最後までご視聴いただき、ありがとうございました。Thank you for watching. Don't forget to like the video. よろしければ、コメント、高評価、チャンネル登録をお願いいたします。Please subscribe to my channel. 参考、引用、NPB、日本野球機構、Wikipedia、オリックスバファローズ、公式ホームページ、読売新聞、日刊スポーツ、スポーツ報知、中日スポーツでした。